タジオレイン。あら、起きてたのね。あなた、今日からうちの子になったのよ。嬉しい嬉しいでしょ？私も同じ気持ちだわ。あなたと、もうずっと離れずに、一緒にいられるんですもの。え？私が、誰か？あ部屋がちょっと暗いから、見えづらいのよね。今明かりをつけるわ。どう？私のこと、よく見て。こんなにあなたに見つめられちゃうと、ちょっと照れくさいね。ほら、口調も少しだけお嬢様っぽいかしら。そう、幼馴染の。やっと思い出してくれたね。ほら、あの頃のこと、大体でも思い出してくれた？小学校の低学年まで一緒に、それこそ無邪気に遊んでいて、高校生の今になっても、思い出すたびに幸せな気持ちになれるあの頃。でも、あなたは途中で、遠くへ引っ越していってしまった。あなたを責めているんじゃないの。あなたのお父様のご都合だったんでしょ？もちろん、覚えてるわ。あなたにも、もちろん、当時は私にもどうしようもなかった。いいえ、私だってお父様に掛け合ったわ。だけれど、よそに迷惑をかけるな。もう忘れろって。え、何を言ったのかって？あなたも、私と離れるのは嫌だったでしょ？だから、私、考えましたの。あなたのお父様の転勤が原因なら、それをなくしてしまえば、あなたと一緒にいられるんだって。そんな顔をしないで。あなたのお父様の会社に圧力をかけようとしただけですもの。当時は、まだ頭も回らなかったから、あなたに不憫な思いをさせちゃった。今思えば、文通や電話でもおしゃべりできたかも。いいえ、そんなのじゃ寂しすぎるわ。あなたと一緒にいられたから楽しいのであって、遠く離れた土地からのあなたの文や間接的な電話じゃ、最初はいいかもしれないけれど、私、もどかしくて切なくて、あなたに会えないこんな世界なら、いっそのこと。ごめんね。怖がらせちゃって。口調も最近は変えてたから。やっほーとか言っちゃったり。こっちの方があの頃の続きみたいで。こっちの方がいいよね。よかった。喜んでもらえて嬉しい。でね、私ね、そこからずっとあなたを手に入れるために頑張ってきたんだ。頑張って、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 頑張って。私に盾ついたお父様を蹴飛ばして、私がいろんな世界を手に入れたの。
どんなことをしたのか？それはもう、いろんな世界を手に入れたり、作っただけよ。あなたは知らなくていいの。知ろうとしたら、あなたがどうなっても知らないから。でも、あなたはもう、ここから出ることなんてないから、そんな心配もいらないよ。なんでって、あれ？鎖で繋いでるの、わかってるよね。それ、これから一生つけてるから。この部屋から出ることもないし、ベッドからも出られないよ。だって、別にいいよね。私と一緒にいられるんだよ。それだけであなたには十分じゃない？はい。もう、お口チャック。とにかくあなたは、私のものなんだから。周りも気にしないで、あなたに乗れちゃうし、ここまで密着しても、私の思い通り。あなたにどんなに触れても、こんなに近くにいても、はしたないとか、下品だとか、周囲の余計なお世話も何にもない。私たちだけの世界で、私たちだけがいる。私たちには私たちだけの世界を守れる力があるから。安心してね。やっと、やっと、あなたを手に入れて、あなたをずーっと、好きにできるんだ。あなたも、これでいいよね。鎖はほどいてほしい。ああ、そんなの決まってるじゃない。ダメだよ。だって、別に誰も困ってないし、私はこれで幸せなんだから。あなたもここで私とずっと一緒なんだから。幸せでしょ？縛られてたら、幸せになんか、なれ、ない。はあ、そっか。離れ離れであなたはすごくおかしくなっちゃったんだね。あなたが離れたから、私たちは不幸になったんだよ。だからこうやって、あなたがどこにも行かないように縛れば、二人はいつまでも幸せになれるんだよ。そっか。あなたも寂しくて狂っちゃったんだね。いいよ。私が全部、受け止めてあげる。今ならどんなことでもできるから。
せっかく何でもできるんだから。まずは、私の声がはっきりあなたに届くように、耳かきしてあげようね。なんで耳かき？それはもちろん、あなたの頭を直してあげるのに、ちゃんと私の声が届かないとでしょ？それに、あなたのことを好きにできちゃうんだから。なんでも。そう。これからはあなたのこと、なんでもしてあげられるんだから。じゃあ、右からきれいにしようね。まずは私のお膝に、頭を乗せて。膝枕するのって、するよ。だって、あなたとはできるだけ密着したいから。あなたも乗せてみればわかるから。ね。ほら、わがまま言わないで。私の言う通りにすればいいから。やっぱり、あの頃よりも大きくなったね。私に無防備になってるあなた。頑張ってきたって、実感できるよ。さあ、お耳の中も、私がいじってあげるね。ゆっくり、ゆっくり。練習通りやれば、うまくいく。何も言ってないよ。ただ、ちゃんと書き出してあげなきゃなってだけだよ。だから、気にしないで身を預けていいよ。あなたのお世話は、全部私がやるんだから。甘えていいの？今までずっと離れて寂しかった分、狂っちゃうくらい長かった分、私に依存して、私を頼って、余計なことを考えちゃう脳みそは、空っぽにして、あの頃みたいに、無邪気にじゃれつきたいな。あなたも思い出して、ゆっくりでいいから。出会った時のこととか、お互いの事情なんか気にせずに、すっごく楽しく遊んだ時のこととか、どう？思い出せたかな？ほんとに？じゃあ、言ってもらおうかな。どうしたの？ほら、
その先はどんなことしたっけ？私はどんなことを言ってた？はあ、そういえば、どうやってあなたがここに連れてこられたかは覚えてるよね。うん。朝、同行しようとしたらいきなり警察たちに囲まれて、もみくちゃにされるうちに、ね。ちょっと荒っぽかったかもしれないけど、手際も良かったし、すぐ眠らせたから怖くなかったでしょ。そこまで考えたら、なんか思いつかない？思ってる通りだと思うよ。なんで警察がとか、なんで俺の家がとかかな。まあ、言っちゃうなら、私から離れちゃいけない法律違反かな。まあ、そんなの実際に作ったわけじゃないけど、そういうのを使えるくらいだから、私はもう何でもできるんだよ。だからあなたに思い出していただけないと、私悲しいですわ。だからゆっくりにでもね。これで大体は取っちゃったかな。どう？かゆいところとかもないよね。じゃあ、次は梵天で完璧に拭き取っていくよ。スリスリ、スリスリと、細かいほこりもまとめて絡めて、こうやってあなたの無駄なところもすっきり取れればいいんだけどな。このお耳からずーっと奥の奥まで刺して、私のハートを刻んだら、従順になってくれるかな。あなたは私のものなんだから、ちゃんと名前を書いとかなきゃ。どこかで迷子になったら、無事に見つかるように。それとも、私の名前だけしか言えないお口にしちゃう？それだけ言えれば十分だもん。もしもどこかへ逃げ出しても、
私の名前ですぐに戻ってこられるように。なんて。それだけじゃ、昔みたいに一緒にお話できないし、私のこと、好きって言ってもらえなくなっちゃうから。冗談、冗談。なんて言ってるうちに、お耳は綺麗になったね。さ、最後の仕上げに。今のは最後じゃないよ。ほら、じっとしてて。これで右耳からは、私の言うことがちゃんと聞けるようになったかな。詰まってて聞こえなかったなんて。さすがにかわいそうだからね。これからは、私の言うこと、聞けますわよね。やっぱり、私の大好きな幼馴染のままだね。じゃあ、左耳もこのままやっちゃおっか。はい。寝っ転がって。言うこと聞いてくれるあなたが一番大好きだよ。だから、こっちもちゃんと言うこと聞けるように耳かきしてあげるね。どう？私の耳かき格別でしょ。もちろん耳かき棒もあなたと私専用で作ったんだけど。あれ？言ってなかった？耳かきだけじゃないけど、下着以外は全部私と共有だよ。このベッドだってこんなに大きいんだもん。二人で精一杯伸びをしてもまだ余るんだよ。洋服もあなたはもうお外には出ないんだから、一緒にいるときは二人で使う専用のパジャマを着て過ごすの。まだあなたの採寸が終わったばかりだから、できるのにもうちょっとかかっちゃうけどね。ご飯も一個のスプーンで二人で食べさせ合うの。ちょっと熱いお料理で二人でフーフーしながら食べるご飯はきっと美味しいよ。他にもいろいろ。とにかく全部私とあなたのものは一緒。二人で一緒に物を使い古していって、こんなになるまで使ったんだねって笑い合うんだ。将来が楽しみだね。
離れてる間、何を考えてた？ごめんなさい。ちょっと曖昧すぎたよね。あなたは引っ越した先で何やってたのかなーって。私のこと考えてくれてた。そうなの？やっぱりあなたも離れて寂しかったんだ。泣いたり落ち込んだり、勉強に身が入らなかったりとか。そうか、そうなんだ。そうだったら嬉しいな。嘘つき。引っ越し先でもすぐにお友達を作ったり、一生懸命勉強していい高校に入ろうとしてたよね。私以外にそんなことしてたなんて信じられない。なんでわかるんだって？監視くらいなら別にお父様がいたってできるよ。一人使いをあなたの周りで住まわせてるだけでいいんだもの。それくらいお小遣いでなんとかなったわ。でも、あなたの言い分はわかるよ。あなたはただの庶民だったから、それ以外で寂しさを紛らわすことができなかった。気が狂って、私以外にお友達を作ってしまったのよね。そんな狂った自分を隠したくて、私に嘘をついた。そうよね。素直でいい子。いい子。あなたの罪悪感を消すために、後でちゃんとしつけをしてあげるからね。これで左耳もきれいになったね。さあ、後に残したのも、右耳と同じように梵天で絡めとるね。そういえばだけど、さっきの、思い出せた？十分に時間あげたと思うんだけど。何のことって、昔一緒に遊んだりしたこと思い出したかなって。例えば、あなたと出会った時、どんな言葉をかけてくれた？それに、私はどう答えたかな？思い出せない。じゃああれは、一番新しい記憶で、別れ際に私はなんて言った？また会おうね。ぶっぶー。正解は、将来
それであなたは、絶対って答えてくれたよ。嘘。そんなこと言ってない。あなたにとって私との思い出は、このカスみたいなものなんだ。将来結婚しようって約束して、あなたは私にそっと口づけしてくれたの。それも忘れちゃったの。捏造。違うよ。真実だよ。私とあなただけの事実。そっか。中身もちゃんと後できれいにしなくて。これくらいでお耳はいい感じにきれいになったかな。私だからできる綺麗さだね。パチパチ。ここに私の息を入れて、頭の中を私で満たしてあげる。これでお耳掃除は完璧だね。でも、まだまだお掃除しなくちゃいけないところはいっぱい見つけちゃったね。いっぱいやることがあるから、どうしようね。あ、そうだ。先にあなたは私のものだって印をつけなくっちゃ。震えちゃって。どうしたの？印って言っても、痛いこととかしないよ。ずっと、ずーっと、ビクビクしっぱなしだったからね。これで、あなたも気に入ってくれたね。なんだか眠くなってきちゃった。じゃあ、早速、お礼してもらおうかな。このまま抱き枕になって。いや、なんて言わないよね。大好き。キュー。おし。
こうやってても、あの頃を思い出すね。二人で一日中遊んで、疲れて寝ちゃった時、ベッドで寝たわけじゃないから、お互いに柔らかいところを求めて、寄り添ってそのまま。あの時は、ベッドまで行く元気もなくて、でもどこか寝れるところって動いてたら、二人で寄り添ってたんだよね。でも、ここまでぎゅーって密着はしなかったかな。それは私の頑張りということで、私はあの頃にずっと戻りたくて、こうして頑張って。ほら、ちょっとところどころ、普段の外面が出てしまいましたけれど、また、ダメだね。変な癖ついちゃった。でも、あなたにはあの頃と変わらないままで接したいと思ってる。だから、あの頃がずっと続くように、なんにも気にせずに暮らせる場所を用意したんだ。ここでなら、変に大人にならなくていい。おとぎ話みたいに、二人は永遠に幸せに暮らしましたとさって変にかっこつけたり、真っ黒な大人の事情なんか知らなくていいの。このお部屋は、この二人の空間だけは、私とあなたが子供のままでいられるから。だから、早く、あなたには全部思い出してもらわなくっちゃ。それで、私と別れた後のことは、
全部忘れさせてあげる。別れる直前に戻れたら、あなたも絶対、あの頃に戻れるよ。高校生までに成長した部分は刈り取って、そうしたら、あの頃を取り戻せる。大人たちが勝手に奪った。私たちの幸せな時間。だから、これは、あなたと私で、幸せになるために必要な、鎖。自然につながり合ってたあの頃に戻れたら、もっと自由に遊べるようにしてあげる。それまでは治療、危ない外の世界に毒されたあなたから毒抜きするまでは危ないから我慢してね。私はあなたが好きだからこうしてるってわかってね。大好きなあなたを守るためにいろんなものを手に入れたり、この手がちょっと汚れたりしたけど、あなたを抱きしめられるなら構わないんだもん。もうダメ。また明日